ストレスを感じると、まず一番最初は消化をされなければ吸収できないので、じゃあアンモニアが上昇するときって、はい、こんにちは、サニコジョーです。今日はですね、血液検査の授業、今日はアンモニア編ということでやっていこうと思います。まあなかなか血液検査の項目としてアンモニアっていうところを注目する飼い主さんも、実は専門家もあんまりいなかったりするんですけど、まあ主にはですね、肝臓の疾患の時にアンモニアって出やすいんですけど、全然それだけではないんですよっていう結構重要な項目なので、まあ理解していってもらったらいいかなと思います。では始めていきましょう。はい。で、まあいつもね、血液検査の授業をするときは、まあ、こういうスライドから始まりますが、まあ、どう思いますかと。アンモニアの検査項目として、まあ測りましたよ、9月26日測りましたよ、参考値としては120未満であれば正常範囲と言われているところが150で出ましたよ。でその時には、アンモニアが高いから肝臓が悪いねって言われるパターンありますよねと。はい。だがしかし、こういうことを言われることもあります。例えば消化管出血してるかもしれないとかね。でそういうこと、例えばタンパク質を食べ過ぎたかもしれないとか、後でもまた出てきますが、消化管出血をしたかもしれないとかね、っていう意見が出てくることもあります。さあ、その時あなたは A さんと B さんの考えの狭間に立って、はてなはてなが思い浮かんでくるんですが、どうしますか、どう思うんですかと。で、まあそもそもどちらもまだわからない状態なんですが、この飼い主さんとしては、こっちなのかこっちなのか、どっちが本当に正しいのかというところで右往左往してしまう。まあ動物病院ジプシーとか、そもそもどういうことをしてしまったらいいのかっていう不安だとか不信感だとか、どんどん、積もってしまって、何をやってるのか分かんなくなってしまうっていう状態ですね。はい。で、まあこうならなくても、まあこっちでしょう、さすがにっていうふうに、まあ 100% こっちがってるよ、 100% こっちがってるよっていうふうに自信満々にならなくても、まあいろんな意見があるんであれば、いろいろ調べてみようかな、他の病院でも聞いてみようかなっていう風になったらいいよねってとね。そもそもいろいろな情報があって、いろいろな見方があってっていうところで意見が違うので、調べていったらいいよねと。ということで、アンモニアの、今までも一緒ね、アンモニアの情報を自分の中に入れていきましょう。はい。まず今日の流れはアンモニアの面白話、そしてアンモニアってなんだら、なんじゃらほいってですね。でそしてアンモニア自体が上昇するときってどういうときって話です。で NH3 っていう風に書いてあるんですけど、これアンモニアのとこですね。アンモニアって書くとちょっと長いので NH3 って書いてあります。で、アンモニアって何ってところの話をしていこうと思います。まあまずはですね、アンモニアの面白話からちょっとしていこうかなと思いますけど、動物が、まあ生き物がですね、ストレスを感じる。まずは精神的なストレスを感じるわけですよね。そして精神的なストレスが、慢性的に続けば、それが肉体的なストレス。皮膚の赤みだったり、膀胱結石だったり、例えばくしゃみだったり、鼻水だったり、肺炎だったり、心臓の疾患だったり、いろんなことにつながっていくわけですが、ストレスを感じると、まず一番最初分かりやすいのは胃酸、胃の状態が大きく変わっていくわけですね。よく言われるのが胃酸の減少症だったり、胃酸の低下症と言われるものです。で胃酸の状態が良くなくなるとか、胃酸が出なくなる、そうすることによって、消化が悪くなる、胃の中自体が胃酸で満たされなくなるので、それによって胃酸があまりないところを好む、酸性ではないところを好むピロリ菌。はい。ピロリ菌って聞いたことありますよね。で、犬猫でも人間でもピロリ菌が、まあ、胃がんみたいなことで言われることってありますけど、まあ、全然イコールじゃないんですけど、で、ピロリ菌っていうものが増えますよ。ね。で、ピロリ菌っていうのは、そもそも、アンモニア自体を作ります。で、アンモニアっていうのは、後でもまた話し出るんですけど、酸をさらに中和します。アンモニアってアルカリ性なので、酸性のものをピロリ菌が
アンモニアを出すことによってどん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 さらにまた弱くします。はい。でさらに弱くすることで胃の中の胃酸の働きや消化機能がどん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 低下して、何が起こるかっていうと消化不良ですよね。胃の中で胃酸が出なくなる、もしくは胃酸自体が中和されることによって胃液で胃酸で消化されるべきものが消化されなくなる。で、食べ物っていうのは消化をされなければ吸収できないので、消化っていうのは小さく小さく小さく形を化けさせていくという機能ですが、それ自体が起こっていけばうまく吸収がするっていう2段階目になるんですけども、そもそもそれができなければ、消化不良、吸収不良ね、栄養不良になって、吸収不良なので栄養不良になって、その栄養を使って体は生きていますので、体の各細胞、腎臓や肝臓や骨や、脳やそういうものが生きていますので、各臓器の不全になっていくということですね。で、いろんな矢印ありますけど、ざっくり、つなげてしまえば、ストレス自体が全ての臓器の不全につながるよっていうのが、まあ一番わかりやすいところかなと思います。で、その間を埋めるのであれば、ピロリ菌や胃酸の減少症というところが結構有名なところなので、これはまあまあ、知っておいたらいいかなと思います。はい。で、こういうところでピロリ菌が出てくると、ああ、こういうところにピロリ菌って関わってるね。そもそもピロリ菌自体を、例えばこれを殺菌したとしても、そもそも胃酸の減少症があったら、どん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 また、ピロリ菌じゃない細菌がここで増えやすくなったりするから、ピロリ菌だけ自体、ピロリ菌、だけを殺菌したってあんまり意味ないんだなってことがわかるかなと思います。はい。で、ピロリ菌、あくまでもそれ体の中にいる菌ですね。で、それつながりで腸内細菌の話をしておこうかなと思います。で、これも結構面白い話題なので知っておいたらいいかなと思うんですけど、アンモニアって体の中で結構毒性が強いとされていて、なので体の中でいろんな細胞がアンモニアを毒性の低い、まあ後でも出ますけど尿素だとか、いろんなものに変換していくんですね。で、そのうちの、一つとして腸内細菌がアンモニアを変換させるっていうことが分かってるんですね。はい。で、どういうふうにも、どういうふうなものに変換するかっていうと、